今回は2020年11月に移転オープンしてから始めていく焼肉三四郎さんです。昔のお店は何度も行ってましたが、移転してからは初めての来店です。福井県越前市塚原国道8号線沿いにあります。完全個室となっており、ゆっくり食事できます。お昼のランチを食べに来ました。和牛上ロースランチ、特選カルビランチ、ランチにはご飯、味噌汁、小鉢2品、漬物がつきます。いただきます。今回選んだのは上ロースの塩と特選カルビのタレを注文。どちらも美味しそう。上ロースの塩はめちゃくちゃ柔らかくてさっぱりした味で美味しい。特選カルビのタレは脂身とタレがベスト。これもめちゃくちゃ美味しい。小鉢の切り干し大根の味付けもあっさりしてて、焼肉に合いますね。三四郎のスタッフの方々も笑顔で接客してくださり、お肉が一層美味しく感じられました。ここからは美味しいお肉を食べるだけの動画です。重々焼ける美味しいお肉を見て三四郎に行こうと考えてるあなた、めちゃくちゃ美味しいですよ。ごゆっくりご覧ください。
美味しい。お肉はあっという間になくなりますね。もう少し食べたいと感じる。この感じが好きなんですよね。本当に三四郎の焼肉ランチは美味しかった。また焼肉ランチが食べたくなったら三四郎に来て食べたいと思いました。久しぶりの三四郎はお店も綺麗になり、完全個室だからゆっくり美味しい焼肉が食べられました。ごちそうさまでした。最後までご視聴ありがとうございました。